コールします。男子2部試合番号 T の7、西川さん、木原さん、スカイレッグ、岸さん、中本さん、YPA、第11コートにお入りください。
コールします。男子リーグダブルス試合番号 B の9、倉内さん、池谷さん、ここで BC、金子さん、水野さん、玉、第10コートにお入りください。